はい、どうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、ラビルンスデッキをですね、ちょっとご紹介していきたいなと。改めてちょっと更新してきたんでね、レシピ強化いくつか入ってまして、ご紹介していきたい。まず強化されたカードとしてはカオスアンヘルですね。このモンスターね、めちゃくちゃ強いですね。はい、めちゃくちゃ強い。このカードをシンクロ召喚する場合、自分のフィールドの光闇属性モンスター一体チューナーとして扱うことができますよという、効果が、ありまして、だからまあインチキ召喚ができるということですね。でラビエンスであればどうやって出していくかっていうと、まあ基本的にはその、白金またはレディ、これが、レベル8なんですよね。で、ストービーがレベル2なんですよ。だからまあこことここら辺で出していくことになると、いうところですね。で結構ストービーがあの盤面に出てきてこれるじゃないですか。なんで割と、まあ、召喚権使わないでポンってあのアンヘルが出せるっていうのはかなり強いところかなというところで、特殊召喚成功したら、フィールドのカード、1枚除外できるよっていう効果と、あと闇属性のみシンクロスターにしてる場合は戦闘破壊されないよっていう自分のフィールドのモンスターがっていう効果が付与できるんで、実質なんかもうレディが無敵になります。あのそのカオスアンヘルのおかげで戦闘破壊体制も付与できてるんで、戦闘で破壊されず効果の対象ならず効果高さないみたいな、なんか激ヤバモンスターに早変わりみたいな感じですね、レディが。これが結構強いなというところですね。で、アンゲルもう一個相性いいカードあって、それがね、このね、ラビレンスっていうカードなんですよ。これね、フィールドの、ラビレンスカード以外の通常トラップが発動した場合に、自分の手札墓地から悪魔族を特殊召喚できるって効果あるんですけど、あのね、これ悪魔族なんですね。だから一回死んでももう一回蘇ってこれるっていうところ とこれ特殊召喚に成功した場合にカードを1枚除外できるっていう効果なので、実質通常トラップカードが、アンゲルを蘇生しかつ相手のカードを除外できるカードに早変わりするんです、このカードがあると。これがとても相性がいいところで、それを顕著に、なんか最強ムーブできる動きがありまして、それがね、闇デッキなんですね。闇のデッキ破壊ウイルスで、あのカオスアンゲルをリリースして迷宮城で蘇らせると、相手の魔法トラップを破壊しながら相手のカードを除外できて、実質ノーコストっていう、なんかガチでやばい動きができるんですよ。だからそれをちょっとねやりたくて、今回これをガン積みして、闇のデッキも入れています。まあ通常トラップなんでもいいんで、ぶっちゃけね、あのこいつの効果起動できるんだったら、まあだからまあ普通に汎用的な、無限保養とか、あと事件衝撃とか、こういうカードが入ってますけど、まあこれは本当にお好きな環境に合った、トラップを入れていただければいいかなというところで、あのね、今回試してみたカード、これね、OCG の方でね、結構ね、入賞報告いっぱいあって、あの、能力吸収してきたんですね。これを、ラビレンスに入れてみたんですよ。あの、強いらしくて。これね、いや、強かったわ、やっぱり。あの、これどういう効果かっていうと、モンスターの効果発動するたびに魔石カウンターをここに置きますと。で、2個置かれているカードが、このカードがあると、フィールド上の表が表示モンスター効果発動できないし、無効化されるっていう、なんかスキルドレインみたいな。あのまあ、スキルドレインはちょっと強いよな。スキルドレインよりは強い。効果発動できないから、そもそも。なので、なんかすごい縛りがきつい永続トラップになるんですよ。これをね、ラビレンスってフィールドであのモンスターバンバン発動して、フィールドっていうか、手札もそうだけど、なんかモンスターの方がめっちゃ発動するじゃないですか。ストービーとか、シャンドラとか、まあ、白金とか。だから相手のドローフェイズでもうこいつのカウンターを2個貯めるっていうことができるんで、実質スキルドレイン状態で相手のターンを迎えるみたいなことができるんですよね。これがね、結構ね、面白かったですね、使ってて。はい、というわけで、まあ能力吸収席採用型の、カオスアンヘルも採用した、ラビレンスデッキ、これ紹介していきたいと、対戦していきたいと思います。やっていきましょう。デュエルスタンバイ。なるほど、史上最強カードは来ている。これなんかスキルドレインもどき、なんか俺使ってみたんですけど、めちゃくちゃ強いですね、これね、これ最強ですわ、このカード。うん、スキドレがね、マスターデュエルもね、今制限カードなんで、かなりね、代用品としてはね、めちゃめちゃ強い。まあ、無限攻撃とか、まあ、結構どうでもいいカード発動されたんで、まあ、とりあえずレディ、あ、やべ。一応セットしかないな。あ、同時か。いいよ。OK。まあ、1枚ドローぐらい許そう。で、あとは、まあ、ビッグ引けてるんで、まあ、普通にこの3枚をセットして、エンドするしかないんでね。セットで、ビッグ打つときにチェーンしちゃって良さそうですね。あの能力吸収石の効果をいつ発動するかは意外と重要で、モンスター効果2回発動もしした後にもういいなっていうタイミング、ちょうどいいタイミングのところでね、発動した方がいいので、はい、まあ、ちょっとモンスター出てきてからしましょうか。
モンスター出てきてからにしましょう。割とテクニックいるんだよな。さあスプライトレッドいいでしょう。いやこれ破壊しますか、着地からしましょう。ビッグウェルカム打ちます。でモンスター出てきます。効果発動してレディオザラビリンス効果チェーンします。直接チェーンすることによってトラップカードをセットできる。ねここじゃね。で出てきて戻って出てきて戻ってそうだね出てきて戻ってそうだね出てきて戻ってこれででね闇デッキでいっか闇デッキいや闇デッキでいくわクソカードをセットして特殊召喚してで戻すでしょ。でここでアリアンナと、白金これ完璧じゃない。完璧なタイミングでしょこれ。これ2回発動しても相手スケールドいんですかねこれ。手札のカード破壊しません。フィールドカード破壊しましてでカード1枚ドローします。モンスター特殊召喚しません。いやこれ完璧なタイミングだったのでは。これもうスキルドレインですからねやばこのカード最強かよ。スプライトスターター OK 増獣っすか。一応増獣打ってあー墓なんのか。なるほど。あとはケアしなきゃいけないカードはもう基本的にはもう効果を発動することができないのでなんかぶん殴られてからアーゼウス乗っけられるみたいなやつ多分ケアすればいいんですよね。ってことは次元障壁ブッササリト、はい、いいでしょう。で特殊召喚キャロットしても別に効果が無効になっているから大丈夫で次元障壁でエクシーズ宣言するもう大丈夫でしょ。もう大体大丈夫。まあリンク召喚とかできるけど効果は発動できない。なんでかっていうと能力吸収席があるから。やばいねこのカード。めちゃくちゃパワー高えじゃん。最強かよこのカード。はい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 。一応レディ出しといてで能力吸収席でカウンターを取り除かれる。 OK OK。まあ、あとはもうなんか何でもできるんだけど、まあ、攻撃表示にして、まあ、とりあえずぶん殴ってから考えますやべえ。え、このカードクソ強えな。マジでやばいわ。いやなんか初めて使ってんですけど今回能力吸収石をね。あれでは使ったことあるよ。トラミッドでは使ったことあるわ。トラミッドでは使ったことあったけど初めて今回使ってるんですけどバリ強くてびっくりしちゃってますね。はい、バカほど強くてビビりまして今。いや、まあ、ビッグでいっか。ビッグで良さそうっすね。ビッグで良さそうっす。で闇デッキで魔法一応宣言しといたらまあ相手なんもできないでしょう一応魔法手札見して一応手札見してくれる。あ、で、これビッグセット機がビッグじゃなくてよかったな、これ。これ次元将棋でよかったわ。ちょ、ミスった。まあ、いっか。そうですね、天狼接国かなんか、無限攻撃でもいいけど、もうなんかあんでもセットしといて、で、闇デッキで手札見せてもらって、アンコウね。はいはいはい、アンコウですね。アンコウで了解です。アンコウ了解です。いや、これ強え、このカード。で、またもう一回リセットされると。で、今度また、良きタイミングで、良きタイミングでビッグエルカム打てばいいから、まあ、ドローしたのがキャッシーらしいので、これもスルーですかね。めちゃくちゃに強いじゃん。最強じゃん、このデッキ。メフィス終了前。まあ、そうならな。タイミング的にはここで、白金で大丈夫ですよね。はい。ここで白金大丈夫で、レディー効果で再セット
何サイジェップするかなんですけども、まあ別にウェルカムでもいいし無限でもいいし、なんかここマジで何でもいいわ。で自分の墓地から白金出してきて、でレディ戻します。で、キャッシー出てきます。あ、でもこれあれじゃん、効果無効になっちゃってるわ。最悪やべえ、ちょ能力吸収席に俺もやられてる能力吸収席に自分もやられてきたんだけど俺マジか能力吸収席に踊らされてるわこのカード意外と自分が使うのもむずいな。ああ、はいはい、とで、まあでも、まあ、いくらでもなんとかなりますね。無限砲撃ってからでいいのかな、攻撃表示変更して、まあ、無限砲撃を撃って、でキャッシーの効果だけ無効にして、でチェーンしてレディー効果発動して、いや最強だな。いやなんかさ、ラビリンスってさ初手あんまなんだろうな、動きづらいけど、あんまり妨害そんなに良いね用意できないけど、なんか動き出したらマジで強いよね本当に。動き出した時のラビリンス半端じゃないわ、絶対もうアドバンテージの差がエグすぎて止められないもんねこれ。ああ、ちょっと能力吸収席は自分の首を締めるということだけ覚えておきましょう。このフィールドマジでかっこいいな。ああこういうハンドの時なんだよね結局ね。なんかもうなんかワダパカ一応できる、まあ、能力吸収席ってさ相手が効果外しないとなんかその対応できないから、一応スキドレパカとはやっぱその異なる強さしてるんですよね。まあ自分で効果通せるっていう強さももちろんあるし、なんか多分まあ1戦目とかに採用してるデュエル、さっきのすごい能力吸収席が自分の首を相手の首を絞めるっていうデュエルが取れたので、まあちょっと多分それ採用してるんじゃないかと思うんですけど、とりあえず最強だわ。いやー めちゃくちゃ強いが、まあでもウララはここでビッグウェルカムに打たれなくてよかったなといったところですね。はい、いいでしょう。さあ爆や効果でチューナーが爆弾していく。いやーこれきついな。なるほどね、石器賞、まあ、バロネスまで行くよな多分。しかもなんかフェンリーまでついてるのやばすぎでしょいやこのゲーム、このゲーム何にでもせフェンリーで出張しといたらとりあえずちょっとだけ強くなるかな草原は、まあ、ちょっと種族がね、あの原竜族じゃないから、まあ、そこの種類は別にないけど、まあ、フェンリル自体で、まあ、普通にねポンって出せるという意味ではめちゃくちゃ強いとは思いますね。はい、さあ竜装権限で、竜炎持ってこられて、まあバロネスだよな、まあ指定竜炎か昌栄かバロネスかそのあたりと思うんだけど、まあでも多分バロネスですね。まあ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 、まあまあ、いいでしょう。石バロフェンリル、バリツレーな戦略版ね、オッケー行きましょう。いやバリツレーはバリツレー、いやもうこれそれ暗転だったら終わりだな、それが暗転だったらもう大体終わり。もう増殖処置いらない、これだって吸収席はまあワンチャン開くからな、ワンチャン開いて無効にすることができるかもしれないから、まあ、一応セットするのはビッグウェルカム。ここでバロネスは使わない。で我のターン、ドロークックロック、なるほどクックロックか。いやまあこれしかやることないですね、基本的にはこれしかやることはない。であとはまあ割ってくると思うから、まあどこかをまあ、なんで、まあ、そこにチェーンして打っていくしかないですね。でバロネス効果、ウェルカムは打ちましょう。ウェルカムは打ちます。でこのウェルカムを止めるか否か、どでかいモンスター出てくる可能性はあるさあ駆け引きが始まりました。なるほどね、そこは打ったない、そこは打ってこない。でまあ、一応アリアンナで、で特殊召喚で
効果発動したいです。で石器賞効果発動されます。はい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 。で無効にしてきます。いやここ吸収じゃない、ここ吸収したら、いやこれバロネス使ってくんねえかな、これワンチャン。これバロネス使っていただけるみたいな話ないですかね、これどうだ。あ、使っていただける、なるほど。ってことはビッグエルガも通る。いやビッグエルガも通るの、じゃあ来たわ、ビッグ通る、オッケー、よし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 、なんか耐えれそう、なんかいけそう、よし、占い、オッケー。でここでですね、まあさすがに白金の城行くしかないですね。白金からの戻すのアリアンナ、いやーフェンリルじゃなくてバロネスするしかないよな、これどっちにしてもね破壊されちゃうんですよね白金は。フェンリルで除外されるか、まあ、今バロネスを破壊するかどっちかなんだよな。いやいやこれむずいぞ。あ、まあ、そうだ、あのあそうか、そうなるのか、そうなるのか、じゃあ別に関係ないか、じゃあバロネスだ、じゃあバロネスで発動させていこうか。 OK、 意外と戻ってきてる、意外と蘇ってきてるけど、これ城主除外されるの痛すぎ、城主除外されるのバカ痛えな。さあとりあえずなんとか復帰はできているぞ。で相手の手札のカードを破壊しない、これは前に処理していくしかない、 OK。 でフィンリルで城主除外された、うわ痛すぎる、城主除外痛すぎる。ただ白金の城は行ったが、レディが手札に回収できているから、レディの2900を相手は抜けない可能性があるぞ。ああやばいことが起きた、まずい。アタッカーが追加されてしまう、やばい。バークヤ効果、バークヤ OK、 見せつけて中南が出てくる。いや終わったか、いや、まあ、2900の壁は一応出る、壁生成でなんとかしたい、できるわ。これ何出てくるんだろう、ちょっと分かんねえな、何が出てくるかちょっと分かんないけど、何が出てきてもやばいんだけど、ただこの2体の打点では超えられないか。関所、あれワンチャンあるか、関所、何これレディの2200で抜けないのでは。あれ、いやこれワンチャンあるぞ、クックロック使います、クックロック使います、クック発動します。でラビレンスシャンドラ発動しまして、サーバンツアリアンナを、バチコールで墓地に送ってから、対象を取れなく しとけばね、レディ出てきても大丈夫っていうのがあるので、対象を取れなくしておきましょう。こそくらセットカードを増やす手段によって、先にセットをしてからレディ出す作戦です、これ。はい、セットカード用意したので、これも完全に対象取れません。対象を取れず効果でも破壊されない。これつまり安定でも一応大丈夫、今のところは。まあ、アンテナで打ってると思うけどね、さすがに。さっきのタイミングで。はい。2級の壁抜けますかと。抜けませんと。よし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 。あるぞ。ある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 。あるあるある、これはある。セットカード来い。うわー、あー、でもまあいいか。それだったらセットできるからまあいいか。いや、セットカードをね、常にね、維持しながら戦っていきたいんですよね。効果を無効にされるので、対象取れるようになっちゃうと。関所の効果でね、だから、まあ、セットカードを用意して、まあ、再びビッグエルカムをなんかセットして、はい、すごく古色な、非常に古色な手段で非常に古色な手段でね、これ縦だな、縦だね、縦だね。で一回フェンリル殴んないといけないか、バトルフェーズ、いや、フェンリルである必要ねえか。別にもう白金いねえからあんま関係ねえな。うん。なんかなんでも、まあ、あんま関係ない気がするけど、まあ、一応こっちで。で、破壊されないよ、こう。うわー！
やばいか、やばいか、対象に取られないかとかやるな、なかなかやるじゃねえかなのね、今打つ必要あるかどうか問題はあるが、まあ一応あるか、ミッケルカム打って回収して、いやーなかなかね厳しい戦いを強いられております。で城主がいないのが一番やばいですね、城主がいないのがマジで一番やばい本当に。でデイリー墓地から蘇らせて、で戻して、でいろいろ回収できるからこれ で、まあ、とりあえずまずストービー効果発動で、シャンドラ発動返ってくる、でウェルカムセット、いやなんとかなると思いたいこれで。ちなみに上司がいないのは何回も言うけどめちゃくちゃきついです、はい、やっぱね結局ね、なんかそのレディはまあもちろんね、あのアドバンテージ稼ぐのがかなり強いけど、やっぱね上司なんでね、相手のカードを除去していくのはやっぱ上司、あとまあトラップカード再セットできるってもあるんだけど、本当に上司がめっちゃ強いから、はい、まあそれはもう どうしようもないのでいいでしょう、しょうがないですね。もう俺ビッグねえんだ、ウェルカム魔法トラップなんかねえから普通にしょられたわ、ストービーやべえ、ビッグないのそこそこやべえな。まあでもこれでなんとかするしかねえ、メインツー入りましょう。いやーこいつレベル2だったらワンチャンあった気がしないでもないな、シャンドラ君のレベル3なんでね、カオスアンケル出せないんですよね、まあ、通常召喚してねアンケル出しに行くっていうねパターン結構あるんで、まあ、それもあるんですけど、ちょっと出せなかったチューナーじゃないね、闇属性も使えるからねチューナーとしてね、アンケルはめちゃくちゃ強い、やっぱ抜けないじゃん、やっぱ相手抜けないよこれ、いやあるあるある全然ある。じゃあいやこれさ、もうダブル、これダブルレディなんじゃないどうせフェンリルで、あーなるほどね、チェーン切りでレディに対策してくる感じか、これは多分直接支援されたくないってことですね、ビッグを、まあ、ここでウェルカム打っちゃうと、石章が対象取れるようになっちゃうんで、ここはスルーして、で抹殺の効果はいいでしょう、でディメンションアトラクターはカード使ったしか使わないよな、で、いやこれダブルレディな気がするんだよね、これで相手困るでしょ、この戦闘、あ、効果で破壊されず効果の対象になれない打点3000のお化け2体、いやこれ多分辛いと思うんだよな多分。さあどうする、あ、てかあれかフィールド魔法あんのかまだ、やべえ、俺なんでさっきストービー効果使わなかったんだ、なんか今反応したよな、シャンドラ、あれ俺さっき効果使うの忘れた、まあいいか、攻撃表示、攻撃表示だ、行こう、あビッグ、うわビッグ全部いってんのきちい、バトルフェイズビッグ全部いってんのバカきちいな、もうなんかちょっと石章打っとしてから石章殴っといて、もうなんかフェンリルとかどうでもいいわ、フェンリルとかレベル7使えないだろあれ多分これでなんとかなるな、天狼もある、ウェルカムもある、いやまあ多分なんとかなる、これでエンドですね、メインツ入って、あ、いやフェンリルしょれるの、わかりました、これこれわかりましたわ、これ香水じゃないですか、でこうですね来た来た、インチキ、インチキシンクロ来た、中7らしいインチキシンクロ、いけカオスアンヘル、特殊召喚成功値効果、これで俺のレディは戦闘効果で破壊されず効果の対象にならない爆発的最強音声やった、これは強い、来たカオスアンヘルはね、フィールドのモンスター全てに戦闘破壊耐性を付与するので、自分のモンスターにね闇属性をシンクロさんにしていると、つまり俺のレディは対象に取られず効果では破壊されず効果の対象にならず、あ、対象にならない2回言ったな、で戦闘で破壊されないと、あまりに最強で強欲で金満夏棒
エクストラデッキのカード100枚紹介して、カードを200枚ドロー。あー、なるほど。あとは76打者いいんですよね。76打者いいんですよね。76打者いいから、こうして、あー、間違えた間違えた、やばい、ちょっと間違えたクロック、やばい、増殖数字、はいはいはい、 OK、 増殖数字はもういい。6500でしょ、だ1100以上出せばいいんだな、あとね、それはいい。で、クックロック効果、特殊召喚はしません。で、ちょ、迷宮城が発動されてると、ラビレス以外のトラップカード打った時に、なんか墓地の悪魔族蘇生できるよっていう効果あるんで、これで、あ、違う、相手のモンスターも一応効果無効にしてパクれるんだよ、これ。効果無効にして自分の特殊召喚できる。攻守、どっちかは書いてない。あ、じゃあ普通にこれ、なんか打点高いやつパクったら勝ちやん。神ゲーか？バローネス出すでしょ？はい。で、まあ、レディの効果もチェンジ発動しちゃって、最強。つえ。やべえ、アリエン強いかもしれない。これしかも闇デッキ持ってるやん。まあ一応闇デッキをセットして、で、はい、まあ、なんならこのターンに闇デッキ打ってやる。まあ多分勝つけど、特殊召喚レディー、ほら、黙れバカタリどもが、おどめだ、バズよし、来た。やべえ、強え、最強だ。いや、ちょっとガバかったけど、プレイング、まあ、なんとか返せましたね。いや、これ見せれんかったな。これちなみに闇デッキでね、カオスアンゲルリリースするとカオスアンゲル返ってくるんですよ、迷宮城の効果で。いや、その動き見せたかったわ。真っ赤っかなんじゃない、やばすぎこれ。真っ赤っかなんですけど、いやでも天狼強制次元とか打っといたら、なんかワンチャン相手の盤面まくれないですかね。チャンスはあるよ、全然チャンスはある。で、能力吸収もあるんで、いや意外となんとかなるか。ちょっとマデッキマジで邪魔だけどな、これマデッキとかいうふざけたカード入れてる場合じゃないか。スプライト分からせたすぎて、ちょっとマデッキ入れたんですけど、まあ先行でそもそもマデッキを打たないと勝てない敵なのかと言われると、能力吸収席、まあ開きゃ勝てるから、まあ別になくてもいいなっていうところはありますね。はい、ケラスいいでしょう。あ、展開はダラドルするんでね、あと見ていくしかない。これはでワンチャンあるんでやりましょう。これは手札がそこそこ、まあそこそこいけそうなハンドではあるんで。さあ、フェリー効果、手札からなんか、あ、エルか、鉄エル、めっちゃ懐かしいね。めちゃくちゃ懐かしいな、そのデッキ。まあ、ちょっと俺あんま回したことないけど、なんか、マスターデュエル始まった当初くらいの環境ではめっちゃいた気がするけど、それ。そのデッキ。ちょ、あんま僕、エル鉄詳しくないんですけど、これはどういう盤面になるやつですか？だって未来竜王が大体立ちますよね、多分。このデッキって。未来竜王出てきて、なんか、なんかシムルグ出てきて、なんか、アンサンブルロビン、おっぱいブルンブルンロビンちゃん出てくるみたいな感じですよね。あれ辛くね。まあでも一応なんか虚脱通りそうな気がするな。なんかちょっとうまいことやれば虚脱は通る。虚脱チェーン障壁とかできたら、まあ天狼接国まで通せば結構3面くらい除去できる気するけどな。あ、じゃあ2面か、2面くらい除去できる気がするけど、ただ何も来たのがやばいね。ラビレンスのモンスター軍と罠が何一つ来てないのが一番やばくて、まあ、リサイトスターリンがどうでもいい。これって未来竜王か。はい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 、未来竜王出てくる。で、未来竜王ホープか。いやー、だりーなー。まあ、未来竜王ホープはまあ言うてね、モンスター、あー、戦闘効果で破壊されなきゃいけないんで、別に戻るから、まあ多分なんとかなるし、あと除外できるし、天狼で。あと戦士とかいねえか。巨大通しかねえな。え？ダークシミルグやばない？
やばい。え、ガチでやばいことしたんだけど。説明しよう。ダークシムルビとはモンスターゾーンに存在するだけで相手はカードをセットすることができなくなる激キモモンスター。これによって罠デッキは完全に死亡するのである。え、何も聞かないんだけど。え、待って、手札のカード何一つ聞かないんだけど、どういうこと。お前ミストバレーいるんならそっち先出せや。なんでダークです、ダークシムルが先なんだよこいつ。マインドスキャンの使い手か。